ひなが出てて、うん、めちゃイケのエピソードトークみたいなのしてて、俺とサリナが総合演出の片岡飛鳥さんにぶっ殺すぞって怒られたっていう話、どの時代のぶっ殺すぞって言われた時の話かっていうのが、めちゃイケやから20代前半ぐらいからね。そんなに何回か言われてるの？そう、何回か言われてるの。もしそのアイススケートリンクで言われたんだったら、これは俺の記憶では飛ぶ薬時代なのよ。めっちゃ大事な回やったのよ。やっぱそれを仕切るのがやっぱやべやったのよ。矢部さんがめちゃめちゃ打ち合わせしてる間、私めっちゃ暇なんですよ。遊んでたの。さーってスケート、俺スケートうまいでーって言ってバーって、で俺が三浦の腰持ってこうやってバーって三浦押しながら滑ってたのさーって。そしたら悪のゴンゲの加藤浩二よ、三浦押してる俺のケツを加藤さん押し出したんでバーって。加藤浩二狂犬や